はい、ゴールドワンゴルフスクールのレッスン動画です。初心者のともちゃんです。今日はスプリットハンドドリルですね。スプリットハンド。両手を離して持ちます。見せてください。そうね、このぐらい履かして持ちます。はい、じゃあ構えてください。これの、はい、構えて。はい、そうね。この Y の字ありますね。Y の字を終始崩さないように打ちますね。じゃあ打ってみましょう。はい、胸回して。はい、OK。なるべくね、止まらないようにね、リズムよく打ちましょう。はい、今のミスね。今のミスはこうです。よく覚えておいてください。こういうふうに体の正面にいないんですね。クラブこねちゃって。常に体の正面にいるようにしましょうね。はい。はい、ストップ。はい、今度はどうでしょう。はい、今度は少しちょっとこねてるけど、だいたい体の中にいますね。こう出てないですね。ここにいました。本人には強くね、Y の気持ちを持たせるということね。はい、ナイスです。もう一度。初心者にはぜひこれおすすめです。普通にグリップするよりも打ちやすいです。ね、それと手をこねない打ち方ね。手をこねる人は打てません。はい、ありがとうね。ともちゃん、すごくいいスイングです。そのまま続けてください。はい、構えて。はい、そうね。この Y の字ありますね。Y の字を終始崩さないように打ちますね。じゃあ打ってみましょう。はい、胸回して。はい、OK。なるべくね、止まらないようにね、リズムよく打ちましょう。はい、今のミスね。今のミスはこうです。よく覚えておいてください。こういうふうに体の正面にいないんですね。クラブこねちゃって。常に体の正面にいるようにしましょうね。はい。本人には強くね、Y の気持ちを持たせるということね。はい、ナイスです。もう一度。初心者にはぜひこれおすすめです。普通にグリップ。はい、ゴールドワンゴルフスクールのレッスン動画です。初心者のともちゃんです。今日はスプリットハンドドリルですね。スプリットハンド。両手を離して持ちます。見せてください。そうね、このぐらい履かして持ちます。はい、じゃあ構えてください。これ、はい、ストップ。はい、今度はどうでしょう。はい、今度は少しちょっとこねてるけど、だいたい体の中にいますね。こう出てないですね。ここにいました。